はい、どうも、白滝です。ただいまの撮影時間が12月15日金曜日になるんですけれども、大量の更新が来ました。イベントはドリームキャラバン、ガチャはワールドスター第2弾とスカンド枠が追加されました。で、この動画では重要なね、イベント、ドリームキャラバンの完全攻略、で、ワールドスターを引いてみた動画、大勝負してみた動画に関しては、投稿していくので、そちらもね、見てもらえればなと思います。今後もね、こういったプロスペースの動画に関して、どんどんね、投稿していくので、ぜひともね、チャンネル登録と通知、そしてね、この動画に高評価の方もよろしくお願いします。ではね、早速本編の方やっていきましょう。お知らせの方を見ていきましょう。千賀選手と吉田選手のサイン入りボールプレゼントキャンペーンが来ています。応募はパースピポイントクラブで応募することができるので、欲しい方はこちらのサイトで応募していってください。ワールドスター第2弾では千賀選手と吉田選手、これのね、動画に関しては明日投稿していこうかなと思います。で、セカンド枠も追加されまして、ガチャ内容は3回目、6回目、9回目、S ランク新選手1人確定の戦力強化スカウト。で、自チーム確率も 30% になっているんですけれども、このガチャは無課金、美課金税引く必要はありません。年末年始ね、大きなガチャが、更新されてくると思うので、そちらに向けてエナジー貯めていってください。もしくはこちら、イベントね、ドリームキャラバンにエナジーを使っていってください。S ラン契約書、累計で回収することもね、できますし、あとは、キャラバンボックスで、S ラン確率 30% 契約書、大量に乱獲することもできるので、エナジーを使うのであれば、こちらのドリームキャラバンか、年末年始、ワールドスターにエナジー使っていってもらえればなと思います。今回更新されたイベント、ドリームキャラバンのね、攻略について話していきたいんですけれども、まずはエリア選ぶことができます。これはどこでもいいかな。一番上からね、やった方がわかりやすいので、北海道エリアからね、スタートしていってください。報酬の方を見ていきましょう。いつも通り1周目、4周目、5周目とありまして、一番最後10周目で S ラン契約書を獲得することができるので、必ずね、イベントは完走していってください。で、10周目以降はキャラバンメダル100ずつ獲得することができます。その他の報酬、名産品、累計報酬、こちらでもね、エナジー、スピメダル、またキャラバンメダル獲得することができます。一番最後は78個で、キャラバンメダル20獲得することができるので、こちらもね、必ず完走していってください。そして最後、キャラバンボックス報酬、1等が 30%、2等が A ランク、3等 B ランク、で、4等1エナジー獲得することができます。で、このボックス報酬はリセットすることができて、リセットすれば再び 30% 契約書を獲得することができる。自分はね、過去 30% 契約書を、30枚ぐらいかな、獲得して、現役のね、選手を獲得して、オーダーをね、大補強することができたので、現役の選手をね、欲しい、オーダーをね、強化したいという方は、こちらね、30% 契約書を乱獲していってもらえればなと思います。イベントの攻略について話していきたいんですけれども、まずはオーダーの設定。オーダーは育成オーダーでやっていってください。コストイベントであんまりね、育成することはできないんですけれども、それでもね、一応、経験値獲得することができるので、育成オーダーでやっていってください。で、目安のスピリッツとしては、6万8000から7万2000。これぐらいのスピリッツがあれば、超級貸すことができるので、それぐらいのね、目安でオーダー設定していってもらえればなと思います。その他やってほしいことが、ベンチにホームラン打てる選手を入れていってください。自分の場合だとバース、ボスマッチというものがあるんですけれども、そこの超級で、必ずね、無課金、美課金勢は、自走差をやってほしい。例えばね、近本選手が自走差になった場合、バース選手を代打に出して、ホームラン打てば、キャラバンメダル、活躍ゲージをね、2個増やしてくれる。時間短縮にもなるので、必ずベンチにはホームラン打てる選手、アーティスト、広角の選手を入れて、イベントを進めていってもらえればなと思います。各エリアにボスがいて、難易度初級、中級、上級、超級とあるんですけれども、必ずね、1万社の超級で自走差でイベントを進めていってください。活躍ゲージ量をマックスにすれば最大90メダルかな、獲得することができるので、無課金美課金税は超級の自走差でやっていってもらえればなと思います。重課金税に関してはもう自動でね、もうどんどんと進んでいってください。99,999メダルかな、集めてキャラバンボックスを引けば、
30% 大量に獲得することができるので、無課金美課金税に関しては必ず、まあ、自走車でやって、まあ、代打とかね出してホームラン打って活躍ゲージ量貯めていってもらえればなと思います。次に話していく内容がゲストキャラについて話していきたいんですけれども、天使、悪魔、ナリキング、旅の料理人、ミスターキャラバン、冒険家キャラババがいるんですけれども、悪魔以外は積極的に踏んでいってください。天使を踏むとコスト回復、調子回復、お守りをくれる。ナリキングはお金をくれる。旅の料理人はキャラバンコストを回復。ミスターキャラバンはクイズに正解するとメダルを獲得で、冒険家キャラババは珍しいアイテムをくれるなど、まあ、いろんなねいいメリットしかないので、悪魔以外は必ずね積極的に踏んでいってください。そのゲストキャラを積極的に踏むために重要なのがイベント専用アイテムになっています。その中でもキノコはね特に重要でして、一目だけ、二目だけ、三つ目だけ、これは特定のマス進めるキノコになっています。まあ、例えばねこちらスタートラインにいて二目だけを使うと、まあ、天使をね必ず踏むことができるので、こういったねキノコ類に関してはチョップであった場合積極的に、ね、購入して使っていってもらえればなと思います。その他のアイテム、運動、魔法の靴に関しては、サイクロのね、出目の数増やしてくれるので、まあ、入手した時点で、まあ、使っていってもらえればなと思います。造形に関しては、ショップで高くね、売ることができるので、まあ、ショップでね、すぐさま売っていってください。で、幸運のお守り、これね、重要なんですけれども、悪魔を一度だけ撃退してくれます。悪魔をね踏んでしまうと調子が下がる。このイベントではね調子が上がれば上がるほどサイコロの出目が出やすくなっています。絶好調だと、まあ、4からね6が出やすい。絶不調だと、まあ、1とか2とかしかね出なくて、まあんまりね進むことができないので、まあ、このねイベントの重要なねポイントとしては必ずね調子に関しては絶好調を維持していってください。その絶好調を維持するために必要なアイテムがこちら、調子デールになってきます。調子デール G、 調子デール A、 1段階上げる、2段階上げると、まあ、こういったね、かなり重要なアイテムがあるので、この調子デールもショップにあった場合は1個ぐらいは必ずね常備していってください。高級弁当、弁当があるんですけれども、これはね入手した時点で即使ってコストを回復していってください。でこちら不気味な像がねかなり厄介でして、この不気味な像は冒険家キャラババを踏むとくれるアイテムになっています。効果を見ると持っていると調子が下がる、まあ、意外とね高く売れると、まあ、そういったねことが書かれているんですけれども、この不気味な像を獲得した時点で必ずショップチケットを使って売っていってもらえればなと思います。このショップチケットは一番近いショップマスに移動してくれます。まあ、このね不気味な像を持っていると調子が下がる、まあ、先ほどね説明したんですけれども、調子は必ずね絶好調維持した方がいいので、まあ、このね不気味な像を冒険家キャラバーからもらった場合は必ずショップチケットを使って売っていってもらえればなと思います。その他のアイテム、金の小槌、持っているだけでお金が増える夢のアイテムになっています。で不思議な壺があるんですけれども、これはエリアを移動するたびに買取額が変わるので、まあ、その4000とかね5000になった時に売っていってもらえればなと思います。イベント専用アイテムのまとめやっていきたいんですけれども、重要なのが一目だけ、二目だけ、三つ目だけ、まあ、これを使って積極的にゲストキャラ踏んでいってください。まあ、その他調子デール G と A、まあ、調子はねかなり重要なので、まあ、絶不調になった場合はこれをね飲んで、回復していってもらえればなと思います。であとはショップチケット、まあ、このね不気味な像を獲得した時点で必ずショップチケットを使って不気味な像は売っていってもらえればなと思います。まあ、基本的にショップチケット、調子レール、キノコ類は必ずね常備してイベントを進めていってもらえればなと思います。ゲストキャラの旅の料理人の説明忘れていたので話していきたいんですけれども、こちらキャラバンコストを回復してくれるんですけれども、条件があります。お金が1000以上ないと、まあ、このねキャラバンコストを回復するイベントが発生しないので、お金こちらの資金に関しては必ず、まあ、3000以上はキープするようにしていってください。まあ、いつもね自分周回するときは、まあ、それぐらいねキープして、まあ、ゲストキャラ踏んだときにコストをね回復してくれるイベントが発生するので、必ずお金に関しては3000以上キープしていってもらえればなと思います。
ドップについての注意点も話していきたいんですけれども、お金を3000以上キープしていればたまにキャラバンメダル ×100 購入することができます。もしこれがあった場合は優先的に購入していってください。まあ、集めれば集めるほど 30% 確率契約書もね大量に獲得することができるので、必ずショップにキャラバンメダルがあった場合は即購入していってもらえればなと思います。ドリームキャラバンの説明に関しては以上になりまして、まとめると無課金美課金勢は必ずね超級の自走車でやっていってください。でキャラバンメダルがショップにあった場合は即購入で、アイテムはキノコ、ショップチケット、調子レールは必ずね常備していってください。でゲストキャラはね積極的に踏んでいってもらえればなと。まあ、これをね、やっていければ、イベントをね簡単に進めることができて、キャラバンメダルもね大量に獲得することができるので、こういった方法で進めていってもらえればなと思います。何かねわからないことがあればコメントで返信しているので書いていってください。今回の動画は12月15日金曜日にドリームキャラバンが更新されたので攻略情報について話していきました。最後まで動画を見てくれた方々ご視聴ありがとうございました。次回ね5万人目指して投稿しているので、チャンネル登録と、ぜひともね通知と、この動画に高評価の方もよろしくお願いします。ということでありがとうございました。